こんにちは。ながらくライクの時間が始まりました。ながらくライクとは、あんなことやこんなことを忖度なしにお伝えするラジオ感覚の番組となっております。今日のテーマはこちら。中途社員のオンボーディングプラン。ながらくライクということで、今日も6時越しておりますので、乾杯ということで、ハッピー男に乾杯。やばい。ハッピーヨマのハッピーやん。ハッピーなんですか？ハッピーなんですか聞いといて、ふーんって。失礼よ。いや、本当に。よくないこれ。いや、業務改善、部署横断、もみえ、全体最適化。マジでこれ頑張って作ったんですよ。めっちゃおしゃれですよ。後ろもちゃんと。裏にもロゴもあって。発表を作ったのは、いや別に理由はないんですよ。作りたかったから作って、最小ロットが10ロットからだったんで、これで来て夏祭りに出ようかなっていう。いいっすね。夏祭りいいっすね。夏休みといえば中途入社ですと。そんなわけよく言う、よく言う。今日のテーマは、その中途入社の方のオンボーディングプラン。クライクに入社した後のイメージがつかないと、さすがに入社でやりづらいだろうなと思ってて、結構入社のトークはしてきたんですが、改めて今回そのオンボーディングプランについて、イネーブルメントユニットが明日8月、今日撮ってる7月31日なんですけど、明日からですね。イネーブルメントユニット、はい10回言ってもらっていいですか？イネーブルメントユニット。ナレッジオプス事業部のイネーブルメントユニット。入社した時の年収帯で言うと、こういう年収帯で用意をしてるんですけど、まず我々が一番入社してほしいなと思ってるのは役割レベル3と4なんですね。役割レベル3は600万から720万、役割レベル4は750万から880万っていうレンジになってるんですが、比較的それなりの高水準で用意をしてるんですが、オンボーディングをしっかりしてるっていうのが実は私たちフライクがやってることで、じゃあ具体的に何をやるんですかみたいな話を今日はじっくりしていこうと思っております。まずこれを見てほしいんですけど、役割レベル4の人がプロジェクトに入って一人前になるみたいなところで言うと、実は6ヶ月目なんですね。なので年収帯で言うと750万から880万もらってる人にもかかわらず、オンボーディングが完了して一人前って持って6ヶ月後なんですね。外資系とかだったら2ヶ月目からしっかりと成績出しなさいとかあると思うんですけど、比較的ゆっくりしていると思うんですが、具体的に何をやるんですかっていうのをシンボリさんの方から説明をしていただけたらなと思ってます。はい。クライクでは業務設計やらシステム設計やらシステム開発やら保守やらと、いろんな役割、イネーブルメント系の役割、いろんな役割がある中でも、やっぱり絶対発生するのって人と話してそれをまとめていくっていうところは絶対発生してくるので、まずはそこからやっていただこうかなっていうところで思ってます。で、今画面に映ってるのがプライム、サブプライム、アシスタント、サブアシスタントみたいな形で書いてありますけど、基本的にどのプロジェクトでも2名体制以上っていうところでタッグを組みながらやっていくので、まずはサブアシスタントみたいな形でメインのアシスタントの人についてもらって、まず議事録を作っていくっていうところをまず見習いからやっていただくと。2、3ヶ月経ったらある程度自分で独り出しできていくので、そこからもう立派なアシスタントとして動いていただいて、次はプライムでいろんな仕事を回せるようになっていただきたいので、アシスタントをしながらサブプライムであったりとか、プライムの人の仕事を見ながら少しずつお客さんと一緒に話したりとか、最後はプライムを目指していただくっていうところが役割レベル4の人たちの目指す最終的なゴールになるかなと思います。ちなみにさ、このサブプライムってさ、もしかすると沼ちゃん初なんじゃねみたいな。そう、私も今それ思ったよね。そうだよね。そうなんです。実はね、これね、なんで変わったかっていうと、2025年4月に入ったメンバーがアシスタントが終わった後プライムをさせたんですけど、プライムができなかったんですね。フォローが結構多かったんで、なんかこれせないかんなみたいなところから、プライムのサブとサブって違うんだっていうことに気がついて、プライムのサブを入れてるんですね。なので役割レベル4の人で言うと、アシスタントをやれるのが3ヶ月目からなんですけど、プライムのサブを1件やってもらおうと思ってるんですね。じゃあそのプライムのサブって何かっていうと、打ち合わせでの発言だったりとか、まとめからの資料作成とか日程調整みたいなサブがやっていない仕事で、プライムやってるのをタスクを分解して、ちょっとでも早くプライムになれるようにプライムの仕事を一部切り離してるっていうのがサブプライムですね。5ヶ月目から初めて1本プライムをするって感じです。
役割レベル4の人でも5ヶ月目からしかプライム案件を出せませんっていうことですね。一方で役割レベル3の人はっていうと、プライムは8ヶ月目からしかしないっていう感じですね。やっぱりいろんな人がいて手を挙げてやりたいですやりたいですって言ってるけど、僕たちはダメって言わないといけないんです、これで。それでちょっとずつ成長を促していくようなことをやっていこうかなと思ってるんですけど、イネーブルメントユニットが発足する2025年8月1日ですけど、はい。これを見ていかがでしょう。これであなたは今後オンボーディングやっていかなくちゃいけないんですけど、はい、素直にいいなって思いましたし、今までこうアシスタントのサブみたいなのがついてやってたんですけど、よくよく考えるとこうプライムのサブみたいなのって確かにやってなかったなっていうのは思いました。今の聞いてですね。なんでそういう段階を追ってちゃんと進めていくっていうのは成長には欠かせないかなと思ったので、やってみないと分かんない部分もやっぱあると思うので、いいなと思いました。以外が出てこない。はい。実際にこれ運用するのはまた10月とか11月から入ってくるメンバーだと思うけど、不安なところとか。不安なところはプライムのサブですよね、やっぱり。アシスタントのサブは4月入ってきたメンバーを沼ちゃんが結構議事録とか見てくれて、ずっとやっていって、今は議事録書けるようになって、もうアシスタントとしては一人でやっていけるっていう、このなんだろうな、ロードマップじゃないですけど成功体験みたいなのがあるので、これをちゃんと引き続き続けていって、それを受けてくれた彼らが今度は新しいメンバーにそこをやってくれれば育っていくんだろうなと。ただプライムのサブってなってくるとここ世代じゃないですか、どちらかというと背中を見てついてこいタイプがプライムをやってるので、部活動タイプ。ここはやっぱりちょっと責任持って沼ちゃんが作ってくれたみたいな、アシスタントで作ってくれたみたいなものをちゃんと作っていかないとダメだよねって思ってるのと同時に、ちょっと不安だなっていうのは不安要素としてはありますかね。事前準備をプライムをね4月に入ったメンバーにもやってもらってたんですけど、事前レビューがめちゃくちゃ多かったんですね。その付き合いの延長線上がそのプライムのサブだろうなと思ってて、資料作成のその事前準備はプライムのサブがやってくれて、その責任はプライムが負うみたいな感じで壁打ちをする。アシスタントのサブは終わった後のレビューがめっちゃ多かったじゃないですか、はい、どちらかというとプライムとプライムのサブは事前準備が全てみたいなところがあるから、事前準備のレビューがめっちゃ多くなるんだろうなっていうイメージですね、僕は。確かに、型化は難しそうな気はしますね、よくよく考えると。型は難しいね、型がないもんね。やっぱどうしてもアドリブを発揮しなきゃいけない場面も多くなってくるじゃないですか。大竹さんが言ったのめっちゃそうだなって思いました。アシスタントって打ち合わせが終わったら「はい、今から議事録かしゃー」だけど、プライムは打ち合わせ終わったら「戦ったー」っていうのやり遂げた感、確かにタイミングが違う。すっごい言い方悪いけど、プライムとサブをしとったらさ、サブはさ、はい、事前準備なんか見らんじゃん。むしろクイップの準備して終わりみたいな雰囲気がちょっと出てきてるじゃん今。事前準備のところはプライムがやって、議事録に一言行くとそのまとめのところはサブがするみたいな。なので完全にプライムのサブの人は事前準備の方に2時間3時間ぐらいかかるんだと思う。でもかかると思います。僕トレーニングとかやる時のクイップやっぱ事前準備、ファシリする人が書くじゃないですか。えげつないぐらい量多いんですよ。ステップ1まずはこれだ、ステップ2はこれをするみたいなのがもう9ぐらいまであって、事前準備になんか1000文字ぐらいもっとあるのかな。で終わった後に今からだっていうよりはもう戦ったわいって思って、あの感覚、多分それなんだろうなっていうのを今聞いててすっごい思いました。今トレーニングじゃん、はい、トレーニングが自分の思い通りできるじゃん。まあそうですね。怖いのは業務設計もシステム設計もその通りいかないっていうか、事前準備の2割ぐらいのタイミングで今日の事前準備無駄だったなって無駄っていうか全然こっち着地せんやんみたいな。なんだろう、ここで足踏みするパターンもあればシュンって終わる時もあるので、本当型化は難しい。でちょっと話それちゃうけど、この前プロダクト合宿をした時に話をしたんだけど、ノートブック LM とかにその業務設計の資料とかをセキュリティが担保できるんだったらよ、お客さんのやつを全部入れてしまって、その後に例えば株式会社浅沼に対してバックオフィスの提案するけどどういう風にやればいいんだっけみたいなことを聞いたら、事前準備とかクイップの内容を全部見てくれて、こういうことを過去大滝さんとシンボリさんやってますよみたいなのが聞けるといいんじゃないかなみたいなっていうのはなんか想像をしてて、なのでまずはナレッジ貯めていかんとねみたいな話はしてて、ナレッジをどこに貯めていくのか、ノーションに貯めていくのか、違うツールに貯めていくのか。今のところノートブック LM に貯めちゃうとその都度その都度変わったりとかアップデートしなくちゃいけなくなるので、できたらボックス AI の中でやった方が楽だよねっていう意味合いで今ボックス AI の話をしたりとかっていうのが、そういったところもあって、
ってナレッジを貯めていく、オペレーションを回していく。ほら来たー。めちゃめちゃドンピシャナレッジでも大事ですね、やっぱり。まあ、議事録も言うて型が慣れしつつありますけど、別に全部同じような型で作れるわけじゃないっていうのもあるので、めっちゃなんかこのパターンはみたいな蓄積いいですよね。過去のクリップ、私たちもう全部クリップであるじゃないですか、あれ結構すごい参考になるのいっぱいあると思ってて、こういうパターンは多分システム設計だったらこういう風にやったらいいよみたいな、なんかそういうの多分ナレッジと僕は思ってるんですよだね。しかも大量すぎても探せないもんね、自分じゃ。いや探せない。だからやっぱ AI に頼ってね、教えてもらった方が絶対効率いいよね。話から言うと今日めっちゃ飲みやすいねこれ。これは思います。どれなんですか？シーガスリーのいい柄です。お酒を買ったんですよ。ここ見てほしい。こっちをコーヒーをね、朝日課で自宅で2杯分だけコーヒーをミルでこうぐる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 して豆から粉にし入れてるんですけど、嫁さんの分と僕の分、その無駄な時間がすごく好きで最近それをオフィスでもしようと思って、そしたら僕が朝ゴロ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 したのがさ、出社したメンバーに入ってつってコーヒーを社長がやるって珍しくないですか？そういうのなんか大体こうなんでしょう、お茶組じゃないですけど、なんかいやでもこれをしたい人って好きなんじゃん。ああ確かにそっか。社長がだともうブリーンなもん。まず見る。なんでこれを買ったかっていうと、まあオンボーディングの施主色の表さっき出ましたけど、あれで議事録完成が3ヶ月目にあるじゃないですか。たかが議事録3ヶ月も彼でやるんだってなんか思われてないかなっていうのをすごい思ってて、言ってしまえばメモじゃないですか議事録っていう風に思われてないかなっていうのをちょっと今思ったりしてますけど。いやうちの議事録は大変だけど、大体お客さんさ言われるのがさ、僕は60分の初回の無償の相談会とかした後も絶対議事録送ってるんですけど、大体驚く。早い。議事録なんかどこの企業もひどくないですか？送られてくるの。10行ぐらい。ああそうですね。僕思うんですけど、フライクみたいなパートナーが欲しい。マーケもそうだしさ、新しいツールを入れる時にもさ、もうちょっと親身になって考えてよっていう時すごい多い。議事録あるといいっすよね。今三角さんと一緒にやってるやつわかる？はいわかります。あれは議事録を書いてもらった後に全部それをコピペして Excel の課題管理表に全て入れていくっていう、それ終わったか終わってないかを全部管理していくっていうのをやってて、まあ安心感やばいですよ。議事録取ってるとはいえども、何回も何回も打ち合わせしていくと漏れてはいくじゃないですか、それを後から全部見返して漏れてないかなっていうのを確認する作業を結構いろんなプロジェクトでやってるような気がしてて、あれは都度やった方がいいですね。大事だよね、議事録は。すごく大事。あれもう議事録なんかなって最近思い始めてきてて。納品物だよ。そう、資料じゃないですか、言ってしまえばあれって。お客さんと話したログだからね。そう名前つけたいね。そうなんですよ。議事録じゃなくて、なんかそのアップ的な議事録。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 名前取る人みたいじゃない議事録。これだけ田舎も終わってる。福岡ね。議事録を送りました。しかも上の方の名前じゃない。福岡じゃない。どっちかというと。そうだね。名前作りたいね。じゃあそう、なんかね、ちょっとオリジナリティがあるような気がしてて。いいじゃん、明日終日かけて名前作る。いやいや。せっかくのわざわざ東京から。5期目の大事な1日目を。真面目な話、8月1日からオンボーディングユニットがもうユニットのメンバーとして始まりますと。で、ナレッジオプス事業部として事業部長じゃないですか。兼任ですけど。そうそう。なので、2人からどういう風なオンボーディングプランを今後展開していくとか、こんな人と働きたいから安心してくれみたいな、求職者に向けて熱いメッセージで締めましょう。真剣な話をすると、彼がいろいろと教えてくれるはずです。で、彼自身がやっぱりそういうタイプっていうか、一個一個教えてもらって一つ一つこなしていくタイプなので、すごく分かりやすいと思います。で、そういうのは私できないですし、彼がそこにいるっていうところにはすごく意味があるというか、何でもかんでも教えてくれるし、優しく教えてくれるので、心配なさらずにちゃんとしっかりバカリブル読んであれば切っちゃダメですよ読んであればちゃんと 6ヶ月後にしっかり独り出しできるっていうところを目指してやっていただきたいなと思っております。ナレッジオプス事業部というところで、私自身今2年3ヶ月かなフライクでやってきておりますけれども、だいぶ苦しんでやってきたなというふうに思っております。見ての通りの体育会系タイプの元でやってきましたので、ですけど素直な気持ち持って学ぶ姿勢とか諦めない心とか大事かなと思います。そこあればもう間違いなく、
このフライクの環境で成長できるかなと思いますし、私もそこにフルパワーでサポートさせていただきたいなというふうに思っておりますので、一緒にパワーアップしていきましょう。好きな中華のメニューはチンジャオロースです。その心はごめん、やっぱりレバニラ。次の動画アップまでお楽しみに。バイバーイ。一個も頼まんかったよね。あれは理由があるんですよ。